5秒前カウントダウンまで少々お待ちください。よかったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。はい、ってことで第12話見ていこうと思います。お、かわいい。どうなんだろう。レイナの、タク先生の矢印は、あ、いやでも、どうなんだろうね。てか2期ももう、これ入れてあと2話ですよ。結構来たね。まあ映画のことも考えたらもう半分ぐらいか。一応あれなんだよね。来年に、あのー最終編みたいなやつが映画でやるらしいね。できる水さんもう3期で終わるもんだと思ってたからさ、今見始めたんだけど、知らなくて映画あんの。お姉ちゃん。お姉ちゃんもトロンボーンなんだよな。アク先生もトロンボーン。最後のコンクール。みぞる先輩。頑張ろう。名古屋だっけ？前、だろ。僕僕。前日かなに行ってっていう感じか。遠いし。正直水産もちょっと触りたい。そのモフモフ。な大富豪。あお手玉それ。抱えて。レイナはいつも隣。そっちかい。へへへ。中1じゃね？うん。
気をつけろ。確かに、9月ぐらいか、今。後半。最近は暑いけどね、9月でも。レイナのヘアピン。おしかもその花。みどりちゃん。週一は絶対分かってない、あの花言葉を。おう。競合ばっかだね。全国。さすが。ああ、セーラー。ああ。あ、これね。葵ちゃんは、塾か。その頃一方。ついに来ちまったよ。本番。そうだよ。明日にね、泣いても笑ってもこれが最後。部長。そうね。やるか、いつもの。さあ、来ましたよ。食べて。あら。みぞれ先輩から。おう、マジで
確かに全国だしな。お姉ちゃんも来るよね。初めて。そうだね。出る。しかも、ああ、ヘアピンね。アスカ先輩も、あれだよね。これは、これはどこだいつだ終わった後か？終わった後か。CD かな？もう終わったしな。羽目外していいやろ。あら。この三人が仲いいんだよな、本当に。三年生。後半。前後半で分かれてるんだ。まあ、人数多いしな。あ、そんなのもあるんだ。これ全国だけなんかな？なんだ？あ、そういうのはいいんだ。ああ。あ、レイラ。好きです。大胆告白。レイラ。いや、多分。うん。何笑ってんねん。ほら。さあ、どうだ。何枠あるんだろ
はい。印象。1校ずつ呼ばれてくのね。順番に。だこれは、ダメだったか。でも、どうじゃん。どうなんだろう。別に違うんだけどさ。どうだけにっていう、そういう意味ではなくて。どうは全員に、あれなのかな。違うよね。声かけ。うん。おおさらにお家を、クソ綺麗にかわされた。先輩。デカリボン先輩。本当に、部長。部長もよく頑張りました。来年、終わりか ?3 年。そうね。どういうことで。お姉ちゃん違う。アスカ先輩。おう。振動。あ、アスカ先輩。よかったじゃん。部長。まあ、出し切ったでしょ
天か。そうね。うん。来年は、あ、てか、あれなのか。ツインテの子3年だったのか。2年だと思ってた。お、いい。まあいいでしょう。会えないかもしれないし。お姉ちゃんがいたから。よかった。まだあるんだよな、まだ1話。最終回みたいな感じだけど。なんだろう。でももう終わっちゃったしさ。送別会みたいな感じかな。そう、引き継ぎ ?2 年の。いやー、アスカ先輩。本当によかった。あんな嬉しそうなアスカ先輩初めて見たよ。誰なんだろうてか部長、次の。てかそもそもあれなんだよな。2年の先輩たちがさ、あんまり記憶にないというか、主要なキャラが。のぞみ先輩とみぞる先輩と、あとデカリモン先輩と、あとナスク先輩ぐらいしか、あまり水産の記憶に残ってないというか、この中だったら、誰だろうな。のぞみ先輩とかは、まあ、合いそうっちゃ合いそうだけど、途中で抜けたからみたいので、断りそうな感はあるし。ナスケ先輩かないや、デカリモン先輩でもいいんだけど。どうだろうということで。はい。もしよかったらね、高評価、チャンネル登録、感想、コメントなどなどよろしくお願いします。ということで。今日はこれで終わりたいと思います。バイバーイ。